最初のキャンプは炭だけでこじんまり。炎の揺らぎを見ながらただ静かに過ごしてた。でも焚き火ってもうちょっと映えるんじゃ。新しい焚き火台買ってみた。思ったより火が綺麗で写真撮りたくなった。最近はちょっと良い感じになってきた気がする。焚き火って見てると落ち着くし、かっこいい写真が撮れると嬉しいよね。焚き火がしたくてキャンプしてるって人もいるみたい。秋、冬キャンプ最高だね。